いやー、皆さん、名作戦略シミュレーションゲームをやろう第1回は、ザ・ロード・オブ・ザ・リングス・ザ・バトル・フォー・ミドル・アース2スペシャルエディションの HD エディションですね。15年ほど前のゲームなんですが、未だに非常に根強いファンが海外にたくさんいます。どういうところにいるかはね、そのコミュニティを概要欄に貼っときます。あまりにね、ファンが熱狂的すぎて、自らの手で、スペシャルエディションなるものを非公式で公開したりしてます。僕はそれに、ModDB にある HD テクスチャーパックを適用して、プレイしています。名作の条件はいろいろ人によって基準あると思うんですが、戦略ゲームはそれ自体が名作になってしまうんですね。それに、トールキンの世界、ミドルアース要素が加わると、これもう間違いなく名作ですよ、やりましょう。バトルフォーミドルアース1との比較になるんですが、このまずマップの種類ですね。1の 2.5 倍ぐらいはマップの数がありますね。だから、ロード・オブ・ザ・リングスの3部作のすべてのステージを網羅しつつ、映画ホビット。ホビットと言いながら中身ドワーフのあのホビットの3部作のマップをすべて網羅しているような、もう神ゲーですね。半端ないですよ、このゲーム。例えばね、これエレボールですね。エレボールというのはあのトーリン、王権シールドが、エレボール、さら自分のね、故郷のところで戦ったあのワンシーンなんかも、ドワーフで選ぶと、再現できるかもしれません。まあ、しないですけどね。まあ、いずれしようかなと思うんですが、今回はね、名作ゲームをやろうということで、紹介ですね。やっていきましょう。一番最初に指定されていたマップ、まあ、一番最初にプレイするのが、このハーリンドンっていうマップだったんで、これエルフの島みたいですね。で、使う種族は人間でいきましょう。人間、エルフ、ドワーフ、アイゼンガルドというオークですね。と、モルドールとゴブリンの中から好きなものを選んでプレイすることができます。人間かな。で、相手はゴブリンでいいかな。難易度どうしようかな。あの、一回だけね、ブルータルでクリアした、できたんですよ、さっき。ただ動画撮ってる時にできるかどうかわかんないんで、まあ、今回紹介ということでね、ハードでいいかな。やろう。ゲームはね、新しければ面白いってわけじゃないんですよ。昔のね、シンプルな RTS も非常に面白いですから。まあ、RTS は、大体どれも似てるんで、一つやっちゃえば、あとはホットキーさえ覚えれば、全部融通効きますからね。いろんなゲームやっちゃうとね、まあ、広く浅くなっちゃいますけど、まあ、RTS 大体どれも一緒なんで、まあ、ちょこっとやっちゃえば、なんか飲み込みが早いやつみたいに、感じるかもしれませんね。今一番忙しい時であまり喋れないんですが、これまず農場を作ってます。農場をこれ被るとね、生産される食料の量が減るんで、できる限り被らないように設置してください。で、そしたらこの拠点を守るために兵士が必要なので、兵舎、バラックスですね、を作ってます。一人はバラックスを作りながら、あと一人は農場を作り続ける感じになりますね。名曲ですね。どうしよう。とりあえず一番右でいいか。This one is finished. Tools ready. We have to stop building. Let's get working. Supplies are coming. Our resources run low.一番弱い歩兵。普通のソルジャーですね。お、
雇えるだけ雇おうかな。建設工事する人一人余ってるんですが、コストがないんでね、今は仕事を与えられません。相手の方がね、内政の速度が速いんで、純粋に内政を続けているだけだと多分負けちゃいますね。ブルータルでやった時はもうひたすらユニット生産して、バラックス2つ作って、この弱い普通のソルジャーをね、もう人海戦術で押し潰すような戦い方してました。そろそろ相手来るんじゃないかな。もう行っちゃった方がいいな。This way. Hurry, soldiers. Swords. Let's go. We're too late. Let's get one more soldier battalion standing by. We've completed this one. Clear to land. Make ready. Soldiers of Gondor. Our horses are under attack. Prepare for battle. Ready yourselves. Standing by. Fighters. Be on guard. Draw your swords.Make ready! The enemy! Where are we building? Straight away! そろそろ上位のユニットでも雇いましょう。あ、だいぶ簡単ですね。ブルータルの半分くらい簡単かな。なんかこっちの方が生産速度速いような気もしますよ。トム・ボンバディル召喚まで スコア貯めよう。あ、スコアというかポイント貯めましょう。このゲーム音楽がいいよね。ロード・オブ・ザ・リングの音楽ですからね。すべてが名曲ですから。トム・ボンバティル召喚する前に終わっちゃうかな。工場兵器もあるんですが、
ブルータルで遊んでた時は工場兵器を作ってる余裕はありませんでしたね。あ、来たわ。いや、やっぱホビット召喚しよう。ロード・オブ・ザ・リングって言ったらホビットでしょ。サム、フロド、メリー、ピピンですね。今回このゲームの紹介ということで難易度ハードでしたけど、これからこのゲームを実況していくにあたって、もしかしたらブルータルで何かの再現とかもやるかもしれません。ヘルムズディープの動画とかも上げてみたいなと思ってるんですよ。ビクトリウスということで、純粋な昔ながらの RTS ゲームですね。名作です。某ね、某コミュニティで入手することができます。ご視聴ありがとうございました。お疲れ様です。さよなら、バイバイ。